い板がしなってこれで曲がるって感じになってます。ブーツが 27.5。 気持ちよくやっぱり滑るにはそのぐらいのこうねちょっと対策をしてるっていう風な感じですね。ミラドリの剛です。はい、今日はまた去年も出てくれたんですけど、ダックスタンスといえばももさんっていうことで、はい、一緒に滑ってます。で今日はちょっとドラグについてちょっとねお話ししたり動画作りたいなと思ってももさんに協力してもらおうと思ってます。お願いします。で、ドラグってこうもちろん板をこう立てていくと雪面にねビンディングとかブーツこすっちゃって抜けるっていう風な状況を言うんですけど、やっぱこうダックスタンスで僕もカービングをしたりするとやっぱりこうねどうしても板を立てていくとぶち当たるところになってくるんですよね。でもやっぱりこうドラグしないように滑ることはできなくはないんですけど、やっぱりちょっとそれ妥協してるような感じでもあるし、とにかく立てるのが気持ちいいっていう風なねところでいろいろなね工夫したりとか考えがあるかなと思うので、ちょっとももさんにもその辺の話を聞いてみたいなと思ってます。はい、どうですかね。そうですね。そもそも今ドラグするしないっていうところなんですけど、もちろんしないには絶対越したことがなくて、スノーボードっていう道具、はいはい、やっぱり板を立てることによってやはり雪面に対して抵抗が生まれるし、板そのものも板を立てることによってたわむようにもう設計がされているので、その角付け量、板を立てる量が少ないっていうことはその分だけその力をもらえない、力を発揮させられないっていうことにもなってくるんで、はい、やっぱりちょっともったいないかなっていうふうには思ってます。ドラグすることが。そうですね。はい、でドラグっていう風なねことなんですけど、今これももさん板履いた状態でかかと側なんですけど、こうね今これでかかと当たってないです。もうほぼ90度と言っていいぐらい板立ってますけど、これでも雪面にはね当たってないのが分かりますかね。でしっかりと圧を加えてこの板がしなってこれで曲がるって感じになってます。はい、これが単純に板が細くてブーツがねかかと側に出ちゃったりつま先側に出ちゃってるとそのまま抜けて転んでしまうっていう状況になります。でそれをこうね僕らダックスタンスでカービングするのももさんも嫌うんで、この板とかのねドラグしないようにしてます。ちなみにこれ板とかブーツどんな感じですかね。そうですね、板はウエスト幅が28センチあるかなり太いハンマーヘッド。そうですね、28センチはだいぶ細いですね。普通25センチとか太いめっちゃ細いって言いました僕めっちゃ太いですね。太いです、すいません。はい、そうですね。でその28センチの板にブーツが 27.5、 かなり足大きいんですよ。そうですね、かなり27.5 の足のサイズだいぶ大きいですね。はい、はい、でそこにバインがSP バインディングのこれはピュアってやつを使ってます。SP ですね。これ SP やっぱりカービングの人ドラグしないようにヒールカップがここがねちょっとない感じのタイプでかかとから足に差し込んでる。そうするとブーツが当たるんですよね。ならブーツが当たる。ブーツならビンディングじゃなくてブーツが当たる。でこれ普通のビンディングに比べてどうですかね。だいぶ私の体感ですけどブーツサイズを1.5 センチぐらい落とせたぐらいの意味はあるかな。なるほど、そうですね。それでブーツを1.5 センチぐらい小さくしたぐらいビンディングが SP になると違うと。そうですね。でそうですね。はい、だからそのセンタリングも結局ヒールカップがないっていうことはその分ブーツをヒールの方に寄せれる。そうすると結局トゥーも引っ込むことにもつながるっていうことがあるんで、結果的にトゥーもフロントトゥーもヒールも両方ドラグの対策になってるってことですね。板の中に収まりやすい感じになりますよね。そうですね。でそのビンディングと板の間になんかね青いやつね、ついてますけど、これもドラグ対策ですね。やっぱり
ちょっとでもあった方が安心かなと思って。そうですね、高さが出る分だけ傾いても当たり始めるところがちょっと距離がね違いますからね、やっぱりそういう風なところをね対策してちょっと滑りを見てもらいますけど、もうちょっとすごいえぐい滑りを見てもらいます。それどれだけ板を立ててもドラグしないのかっていう風なね感じ、気持ちよくやっぱり滑るにはそのぐらいのこうねちょっと対策をしてるっていう風な感じですね。はい、はい、はい、今ちょっとね滑ってもらいましたけど、見ました皆さん、エグさ。ダックでねあんだけ立てても道具をねしっかり見つめてやればねずれないっていう風なね感じになります。やばいっすね、すげえ滑りでした。俺取られてる？取られてますよ、取られてますよ。なんかインカメかと思う。いや違いますよ、完全にそっちに向けてねこう通ってましたよ。はい、もうねダックでこんなに滑る人ねなかなかいないんでね、でもダックスタンスでもこれだけできるよっていうね証明でもあるんでね、足が大きくても太い板もあって小さめのバインを履いて深く回る、めちゃめちゃかっこよくないですか。もうぜひ皆さんダックスタンスやってみてください。これではい。でちなみに僕もそのドラグをしないように板のね幅、ミラトリ用でこれ27センチぐらいですけど幅の板履いてます。でブーツは僕ね足25センチで小さめなのでそこまでこうね大きくはないんですけど、でちなみに僕もこう傾けていくとどうかな。おお、全然俺より全然つくここで感じない。もこう当たらないっていう感じです。僕もちょっと今ねビンディングはフラックスのビンディングで小さめのレディースモデルのねちょっと小さいやつを使ってやっぱり板の中に収めたいっていうことで使ってます。で僕もそのねももさんと一緒の SP にもしたんですけど、ちょっとシステム的になんかねかかとのところが当たっちゃって一回開放してしまってちょっと危なかったんでまたねフラックスに戻したんですけど、そもそも板が太くてドラグしなければ僕はそこまでしなくても足が小さい分だけちょっと有利かなっていう風な、感じになってます。なのでこういう板とかの対策をしてカービングダックスタンスでねカービングをしてもドラグしないようなね対策をしていると。もちろんこれが思い切りこう膝を伸ばして板立てていくとどんどん板が立ってねカービング深回りできるようになるんですけど、ドラグしちゃうよっていう細い板履いててかかととか出ちゃっていう人はねどこまでいったらドラグするのかっていう自分でチェックしてあげるといいかなと思います。ドラグさせないためには一番簡単なのは膝をこう曲げていって滑ってあげると角付けが弱まるんでここが当たることはなくなるんですけど、そういう滑りだとやっぱり急斜面だと落とされやすかったりとかずれやすいし、フォルムも僕はやっぱり膝伸ばしてね前振りの人みたいにするのがかっこいいなと思ってるので、そういう滑りがしたいので道具でねしっかりと対策ができるならしたいなっていうふうなことを思ってます。はい。
じゃあとりあえず今ねドラグの話してたんですけど、まあもともとまあそういう感じだったりとかしたんですかね。いやー本当に自分自身も多分今みんな見てもらってる方で、ドラッグに苦しんでる方たくさんいると思うんですけど、本当にそっち側で、なんならもう今から例えば10年前とかだと、ラウンドボード、ハンマーヘッド含めて24センチ台のウエストとか25センチのウエストでもちょっと太いんじゃねえのみたいな時代だったんですよね。そうですね。でそんな中でもやっぱり私もダックスタンスでカービングをしたいなって思った時に、いや周りのやつらなんであんなに板立てれたりとか、なんでお尻とかあんなに雪面近くまでいけるんだろうって思ってたんですけども、明らかに自分はできなくて、本当に悔しい思いばっかりしてて、俺下手だなって本当に思ってたんですけど、道具がちょっとずつ、この体のでかい人だったり、ダックスタンス向けでも対応できるようなものがちょっとずつ出てきたことによって、あ、別に俺が下手だったんじゃないんだなって、原因は別にあったと、別にあったんだなっていうことに気づいて、そこからは本当に道具を見つめ直して、どんなボードがいいよとかそういう話じゃなくて、まず太い板に乗るそしてなるべくブーツも同じサイズでもアウターの小さいものを選ぶ。で、あとはさっきも話したかもしれないけど、ヒールカップのない、ビンディングを選ぶ、そういったようなところの工夫で、なんとか今になってる感じですね。そうですね。なんかね、僕も去年から板変えて、で太い板に乗り始めたんですけど、なんかそれだけで周りから結構滑りがえぐくなったとかっていう風なねことを言われることが増えました。でも自分が変わったっていうか、やっぱり板が変わっただけで、今までこれ以上やったらダメだなって抑えてたところを結構解放しても板が応えてきてくれるっていう風なところがすごい大きくて、だから僕も今まで25センチちょっとぐらいの板に乗ってたんですけど、やっぱりダックで立てると足そんな大きくない僕ですけど、ドラグしてたっていうのがねしなくなったっていうだけで滑りが変わるんですよね。特にこう足の大きい人、ダックスタンスの人とかは本当ぜひこれからカービングを練習する人はまたちょっと別ですけど、板を立てれるようになってきて、ちょっとなんかヒール抜けちゃうとかっていうのを原因として、自分の技術ではなくてそのドラグしちゃってるっていうところが原因の可能性もあるので、ちょっとぜひ太い板に乗るっていうところだけで滑りが変わるかもしれませんので、ぜひねちょっと試してほしいなと思います。はい、そんな感じで今日はね、そのももさんにその僕と同じねダックスタンスでドラグのねことも同じ考えで、今までちょっと同じ苦しみをしていて、でここにたどり着いたっていう風なねところで、ちょっとぜひお話伺いたいなと思ってたので、ちょっと話聞けてよかったなと思います。滑り見てもらって分かると思うんですけども、もうエグすぎますね。ダックとは思えないほどのね滑りを、去年も出しましたけどね、もうすごいです。マジでバーン状況がいいかって言ったら氷ですからね。氷のバーンであれだけ立てても、要はダックスタンスでもドラグをしないよっていう風なね、これが細い板だったらああはならないです、そうですねっていうことですもんね。はい、なのでちょっとこうねドラグをさせないように滑ることはできるんですけど、それではやっぱりちょっとねこう板の性能も発揮しきれないっていうところもあるし、自分のこう持ってる技術もねちょっと妥協したものになってしまうっていう風なところもあるので、ぜひちょっとそういう道具を見つめ直す機会になればいいなと思います。はい、ぜひダックスタンスでカービングもできますのでね、皆さんダックスタンス最高なんで、ダックスタンスの世界へどうぞ足を踏み入れてください。ありがとうございましたももさんどうもありがとうございます。はい、ちょっとドラグするかしないかのちょっとテストで、これ以前履いてた僕の板なんですけど、今の板とはねこのぐらい幅が違います。今のは 27.3、 前の板は 25.7 ですね。じゃあちょっとドラグのこれ前のね板、幅が 25.7 センチの板で、ちょっとかかとがこう出てる状態になります。これでね
滑ってみたいと思うんですけど、こう傾いていくと、よいしょ、この辺でかかとが当たります。要はこれ以上傾けてしまうと板がこうやって浮いてしまってドラグしちゃう、隙間がある、これがドラグしちゃうっていう風なこう感じになります。なのでこの板だと、要は角付けはこのぐらいにとどめておかないとカービングができないかな。でこのぐらいでとどめるイコール膝の角度はこのぐらいに曲げとかないとドラグしちゃう。僕前足伸ばしたいんですけど、これだけしっかりと伸ばしたらもう完全に浮いちゃいます。なのでちょっとねこれで滑ってみて実際どうなるかやってみたいと思います。いや、やばいやばい、思ったよりドラグすんだ。いや全然滑れんって、こんなんやばいね。はい、今ちょっと大げさにこのビンディングをなるべくこうかかと側へ下げて、ちょっとねかかと出してドラグしやすいようなセッティングで滑りました。すごいドラグしましたけど、で今までこの板で滑ってた時にはこのビンディングを前に出してかかとが当たらないようなセッティングでこう滑ってたので、ギリギリドラグしないようなね滑りでいけてましたけど、じゃあ今度は今まで僕がこの板乗ってた時のセッティングのようにビンディング前に出したような、セッティングに戻していきます。でこのディスクもよいしょね、これはいろんなこうビンディングがあるんであれなんですけど、このディスクもここの幅がここ違うんですよね。ここの幅が違うんで、今これ全開にかかと側に出してたんですけど、これを反対向きにすると全開前に行くような形になります。なので今まではそれでビンディングの位置をこれで前に出して、後ろが全開後ろに出した状態で、こっちは前に出した状態、だいぶこうね違いがあるかなと思うんですけど、はい、なんで太い板に乗るっていう選択肢とこのビンディングの設定によって、要は2センチぐらいはドラグしないような設定にできるのかなっていう風なね感じです。はい、じゃあ今度は以前滑ってたようにビンディングを前に出してなるべくねかかとがドラグしないようなセッティングにしてみました。この状態だと板を立てていくと、よいしょ、この辺まではドラグしません。これでねブーツが当たってます。ここでドラグするってことは膝の角度このぐらいの曲がりでね滑っていってドラグしないかなって感じです。これ以上やっぱりもっと伸ばしたいってなると浮いちゃうんですけど、今の僕の太い板だったらこのぐらいいってもねドラグしないんじゃないかなと思うので、要はそれだけ角付けがねこのドラグっていうことによって変わってきます。さっきの状態だとこのぐらいでしたからね、だいぶフォルムも角付けも違う状態になるんじゃないかなと思います。はい、じゃあ今度はいつものね僕の板、これ 27.3 の幅があるんですけど、この板で僕はビンディングをなるべくねつま先側に出してかかとがドラグしないようにもセッティングをしています。ここでちょっと倒していくと、よいしょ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 、どうかな。はい、ここでも今ついてません。これでこのぐらい立てても力を加えても板が
かりと浮いてなくてね、雪面に噛んでる感じになります。このぐらいの膝の伸ばしにしても板が抜けない、ドラグしないっていう風なね感じになります。やっぱりこうするためにはね、やっぱりこれだけのワイドな足のサイズとそれに見合うワイドな板がないと、ここまではねしっかり立たないかなと思うので、ドラグ気になる方はやっぱり太い板に乗る、セッティングだけではねどうしようもないところもあるので、その辺をね考えていった方がいいかなと思います。いやー、やっぱり全然違いますね。このドラグするかしないかでやっぱり幅が広いか、これでね滑りの気持ちよさ全然違うんで、ドラグさせない滑りっていうのはできるかもしれないけど、気持ちよさは全然違うんで、みんなも太い板とかセッティングでドラグしないようにしてみてください。 OK。